まさか一度もナイトメアに遭遇せずにコアにたどり着くとは思わなかった。そうね、今までこんなことはなかったものね。だがこれはまたとないチャンス。これで我らの勝利がまた。こんなにあっさりと。よし、みんな早速だけど。な、貴様は。どう、謎のナイトメ、よりにもよってこんな場所で出る。コアを破壊するところだったのに。仕方ないな、貴様らここであのな。ちょっと待ってくれハーメルン。みんな、おつーちゃんどうしたの。何か様子がおかしいと思わ。そうね、攻撃してくる様子はない。かといってどいてくれる気配もないけどね。確かに。どうするんですか。どうするって言われても、さっさと排除とは簡単に言えぬ相手では。そうね、仮にも私たちの攻撃をあっさりとしの、なんとかうまく切り抜ける方法はな。ラプ、近づくのはやめなさいな。みんなちょっと聞いて、もしかしたら僕たちはこの謎のナイトメ、ああもう赤助、何かを探れるほどこのナイトメアは知能を持ち合わせてた。だからさ、ほら早くみんな、いや、むやみに戦うのは危険。じゃあここでずっとにらめっこしてるっての。私はそんなのごめん。お姉ちゃん、無茶はしないって約束し、したよ、覚えてる。でも別にこれは無茶じゃない。戦えば犠牲が増えるかもしれない。だから倒さずとも進める。もしかしたら戦わずにこの状況を乗り切れるかもしれない。おつ、それ本気。もちろん本気だよ。戦わずにみんなが脱獄できるかもしれない。お願いお姉ちゃん、おつーちゃんに何か考えがあるならそれを試して。うん、いや、ダメだな。だってそうだったんです。確かにそうだとするなら倒さないって。スナークは人間の敵。よし、若月、あの謎のナイトメアは。違うんですか。だとしたら一体何なんですの。おつー、それは。おつー、どうしてためらうの。まさか私をと。おつーちゃん、わかった。みんな、今からかなりショッキングな。聞かせてもらおうじゃない。みんな、そもそもだけど、そこにいるナイトメアの正体って。ゲゲ、このナイトメアの正体。だからスナークだってば。いや、そうじゃないんだ。そこにいるナイトメアは実は元黎明の人。え、そうなんですの。うん、ナイトメアというのは。確かにジャックさんがそうだ。だからそこのナイトメアは、そして行く先々で僕たちの前に。なるほど、ジャックさんのようにそこのナイトメアも。そう、生き残った僕たち。でもナイトメアには破壊衝動がある。だから襲ってきた。まあ言ってることは理解できたり。それはわからない。ただこれまでの情報が、で、肝心のところがわからないんですね。でもそれが誰だか解き明かせば、もしかしたら記憶。でも誰かなんて。のだグレーテルよ。随分と穴の開いた推理だと思ってね。僕の推理前提条件2。
あなた大事なこと。大事なこと。これは樹から報告を受けているはずだ。そもそも黎明の人間って全員死体。そうだったわ。確かに私もそのほ。ええ、そうでしたね。モツーちゃん。モツー、あんたに。いや、これは。もういいわ、オツ。そんな、待ってくれ。もう黙ってろって言って。お姉ちゃん。そんなもん食らうか。攻撃を避けながらコアを破壊するとは。ジェイルが泣いてます。じゃあこれであのナイトメアともちゃんと戦える。止められない。こうなったら仕方ないよ、おつーちゃん。幸いにもお姉ちゃんはコアを破壊してくれた。でもあのナイトメア。死ね死ね。細切れにしてやる。何をやっているのだ、おつー。早く加勢せ。ない。さ、行こう、おつーちゃん。うん、こうなったら倒して。敵だ。行くぞ行くぞ。行くよ。全力で行くよ。行くわよ。当たって。覚悟して、私の番だね。行くわよ。終わりにしてやるわ。いい感じ。大きな時間。出番だね。切れ味抜群。Yeah!
覚悟して、出番ね。あっ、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 おはよう。いくよ。いっけー。くれた。逃がさないよ。今さら謝っても遅いんだから。任せなさい。終わりにしてやるわ。一丁上がり。出番だね。イレアーズマズ。覚悟しろ。任せて。出番だね。全力で行くよ。やってやる。消し飛べ。いた、ね、いた。これくらい刻んでやる。やってやる。こんな力が、まあね、大変な時間。頑張る。逃がさないよ。任せて。よしよし。これは痛いわよ。さあ、今よ。覚悟しなよ。出番だね。イレアーズマズ。楽しみ。大変な時間。見てなさい。頑張るわ。当たって。これで終わった。すっごく、やはりコアを破壊したことが響き、そうかもしれませんわね。なんだっていいよ、お父さんの黎明のみんなの仇。
そんな、まだ動けるんですか？いえ、瀕死なのは間違いない。あれは燃え尽きる寸前のろうそくよ。あ、逃げましたわ。待て。なんて速さなの。ここまで追い詰めたのに、とどめが刺す。追いかけないと。ジャック。そうか、ジャックなら。ダメ、ジャック引かないで。アリスさん、しっかりしてください。大丈夫だ、気絶してるだけ。ジャック行っちゃった。そうだな、こうなればあとはジャックに任せようで。それしかないみたい。みんな、傷の具合はどう？アリスさん以外、みんな大丈夫みたいだ。お通よ、これで終わったの。ここまでのコアはすべて破壊したね。何？すごい揺れですわよ。これは一体。天井が崩れてきてる。コアを破壊したせいなのかしら。それとも、さっきのな。だから、我にもわかるよ。どうやら監獄塔が崩壊し始めてるよ。これは…そうね、早くしないと。アリス…エムちゃん、白雪も…それじゃあ行きましょうか。道は覚えてるから。先に行ってくれ、みんな。私も、ジャックさんと落ち合う場所を決めてない以上、そうは言っても、いつ崩落してもおかしくないんです。ほら、もう危険よ。ここにいたら確実に。でも、ジャックさんを二人にするなんてでき。きっと戻ってくる。だから僕、ダメ、脱出するよ、二人とも。お姉ちゃん。二人とも、私にずっと無茶しないでって言っといて。絶対に待つことは認めない。みんなで生きて。ハカスキ。白雪たちだって、辛いです。ジャックとはきっと再会できる。信じるの。それを再会を。おつーちゃん、行こう。うん、ジャックを信じて、今は脱出する。もう、もう持たないですわよ。もう待たないわよ。さあ、まさか監獄塔が完全に崩れ去るとは。みんな間一髪。うん、なんとか。何にもなくなっちゃった。さっきまであそこに。自分が生きてるのが信じられない。本当、脱出で。でも監獄塔から脱獄。これでもう私たちの希望はついえちゃったのかな。何を言っておる貴様ら。そうだよ、これからだ。アリス、ここは。そうですよ、アリス。ねえ、ジャックは、ジャックはどこ。それは大丈夫だって。ほら、生きていれば、こうして希望はある。
つーちゃん。だから再会だって、脱獄だって絶対にできるんだ。